自転車競技用のヘルメット、あの丸いメガネ、垂れ幕を見て驚いてるところを見る。君1年生か？あれは自転車界のスーパースター、この学校の2年生小野田先輩の名前だ。お前もそういうヘルメットをかぶる機会があるなら覚えておけ。インターハイで優勝したか。現在先頭争いは2人、トップは東北高校、ゼッケン176番、小野田坂道選手、続いて箱根学園ゼッケン6番、